嫁によこせって言っててな。嫁？この中の一人。じゃんけんぽん！すっごい！逃げたようの妻よ、セレブよセレブ。もう容赦なく無慈悲で冷血で即位から3年で世界を征服したのよ。それに相当な女好きだとか、もう最悪。スキンヘッドで角が2本あって無駄毛が多くて口が臭いって人間じゃないじゃん。さあ来い、私の運命。I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. 子供じゃないか。一番美人をよこせと言ったのにな。舐められたもんだ。